陣中報告の一年に燃え、身を皇后の軽きに置き、国難に準ぜし、御霊いつき祭る恩に行われる、ここ九段靖国神社祭典は神言そのもの。ただ星のみ輝く、神域は静寂のうちに若葉の香りが淀み、また流れていきます。桜の花はすでに散り果て、甲は聖戦の花と散ったつわものの御霊が、極みなき高温のもとに靖国の宮城に静まりたもう晩春の今宵。昇魂祭典は静寂のうちに桜の若葉の香りが淀み、そよ風にまた流れていきます。かやぶきの屋根、左右後ろの三方は、白朝の万幕を張り巡らされ、正面には杉の正角と、そよ風に瞬くろうそくの明かりに浮かぶ御紋章は、賢くも菊の花と拝されます。霊寺を包帯すべきお歯車は、この仮宮の中にうやうやしく奉安されております。仮宮祭壇の前には、白朝の万幕で張り巡らされた悪者が左右に張り巡らされ、合祀関係部隊の代表者、在京陸海軍各艦が、学校並びに近衛第一漁師団各部隊の直任艦、総任艦各総代、並びに半任艦各代表、いずれも異議を正して参着し、25,000の合祀者遺族も、また仮書きの外、祭典より注文に至るお歯車筋に祝然として列を正し、赤々と燃える定量に思を輝かせつつ、今より本殿奥深く五つき祀られる御霊に聖なる対面をせん者と、松間のただただ幸運のありがたさに関係惜しむところなきありさま、あまりにも尊く眼に映じてまいります。遺族席に近く、名誉の近衛歩兵一歩中隊の儀仗兵、神に祀られる戦友の大式勲氏を忍んで、祝然と敬語の位置に控えております。昇魂祭典から本殿近く、延々数丁の間を後ろの上に隙間もなく並んだ遺族の方々の中には、腰の曲がった年寄りも混じっております。遠く北は北海道からカラッと、南は沖縄朝鮮の果てより訪れて、こなた久しきこの晴れの対面に心を躍らせて、子が孫が、あるいは夫が父が、今ぞ母国の神として一気祀られるとするその時を待ちつつ、祝然として大地の上に列出し、山中の湖水のごとく黙々として静まり返っております。境内には数えるばかりの硬貨があちこちに闇に瞬く、祭典入り口の大かがり火のみ赤々と燃えております。